俺は人間と魔族の共生を目指してるんです。それはこれからも変わりません。魔族にも人間にも多くの問題がある。それをどうやって変えていくか。二つの選択肢を与えます。ここでおとなしく降伏しますか、それとも全てを失ってから降伏しますか。他者を踏みにじる者が人の上に立つ世界は間違っている。